二人は小さな村で育ちましたが、お金を稼ぐため、一緒に都に行くことにしました。二人は小さな村で育ちましたが、お金を稼ぐため、一緒に都に行くことにしました。働き者の若者は、都で一生懸命仕事をして、たくさんのお金を貯めました。 働き者の若者は都で一生懸命仕事をしてたくさんのお金を貯めましたしかしもう一人の若者はすぐに仕事を辞めてしまい毎日酒ばかり飲んでいましたしかしもう一人の若者はすぐに仕事を辞めてしまい 毎日酒ばかり飲んでいましたそうして三年の月日が流れましたそうして三年の月日が流れました働き者の若者は怠け者の若者に「一緒に村に帰らないか?」と言いました。 働き者の若者は、怠け者の若者に、「一緒に村に帰らないか?」と言いました。怠け者の若者は、「金がないから帰れない。」と答えました。怠け者の若者は、「金がないから帰れない。」と答えました。 働き者の若者は。金ならたくさんあるから心配するな。というと。金が入った袋を見せました。働き者の若者は。金ならたくさんあるから心配するな。というと。金が入った袋を見せました。働き者の若者は。 一緒に都に出てきた仲じゃないか、君を残してはいけないよと言いました。働き者の若者は、一緒に都に出てきた仲じゃないか、君を残してはいけないよと言いました。こうして二人は、一緒に村に帰ることになりました。 こうして二人は一緒に村に帰ることになりました。村への帰り道、怠け者の若者は、働き者の若者が持っているお金のことが気になりました。村への帰り道、怠け者の若者は、働き者の若者が持っているお金のことが気になりました。 どうしてもそのお金を手に入れたくなった彼は働き者の若者の首を切って殺してしまいましたどうしてもそのお金を手に入れたくなった彼は働き者の若者の首を切って殺してしまいました彼は死体を竹やぶに埋めると村に帰りました 彼は死体を竹藪に埋めると村に帰りました3年後働き者の若者から奪った金を使い果たしてしまったので彼は再び都に行くことにしました3年後働き者の若者から奪った金を使い果たしてしまったので彼は 再び都に行くことにしましたその道の途中、竹藪の中から歌が聞こえてきましたその道の途中、竹藪の中から歌が聞こえてきました竹藪を覗いてみると埋められた死体の頭蓋骨が。 竹の成長に押し上げられて空中に出てきていました竹藪を覗いてみると埋められた死体の頭蓋骨が竹の成長に押し上げられて空中に出てきていました驚いた若者にその頭蓋骨が話しかけてきました驚いた若者に その頭蓋骨が話しかけてきました。僕は歌を歌える頭蓋骨になったんだ。一緒に都で一儲けしないかい僕は歌を歌える頭蓋骨になったんだ。一緒に都で一儲けしないかいそう言うと、頭蓋骨は、 楽しそうに歌い出しました。そう言うと、頭蓋骨は楽しそうに歌い出しました。都に着いた若者は、道端でその頭蓋骨を歌わせてみました。都に着いた若者は、道端でその頭蓋骨を歌わせてみました。 見物人たちはとても驚きました見物人たちはとても驚きました世にも珍しい歌う頭蓋骨は都でたちまち有名になり若者はたくさんのお金を手に入れました世にも珍しい歌う頭蓋骨は 都でたちまち有名になり、若者はたくさんのお金を手に入れました。その噂はお城のお殿様の耳にも届き、若者はお城に呼ばれました。その噂はお城のお殿様の耳にも届き、若者はお城に呼ばれました。 お殿様は若者に頭蓋骨に歌わせるように命令しましたお殿様は若者に頭蓋骨に歌わせるように命令しましたしかし頭蓋骨は歌うこともしゃべることもありませんでしたしかし頭蓋骨は 歌うこともしゃべることもありませんでしたお殿様はすっかり怒ってしまい若者は捕らえられ打ち首になってしまいましたお殿様はすっかり怒ってしまい若者は捕らえられ打ち首になってしまいました若者が首を切られる時 どこからともなく声が聞こえてきたそうです若者が首を切られる時どこからともなく声が聞こえてきたそうです一緒に都に出てきた中じゃないか君を残してはいけないよ